ふふん、君はどう思う、オカメちゃん。ちょっとオカメちゃん、そんなことしたら。はーい、オカメちゃんそこまでにしようね。今少し動かなかった？動いてませんよ全然。さあヨンジ君、僕のオカメちゃんをそんなに雑に持たないでくれ。助かった。嘘。くしゃみしたよね今。うん、した。そんなお人形がくしゃみするなんて。まさか怪奇生きてるお人形なのでは。